釣り比較朝間詰め vs 夕間詰め。釣れる時間帯参戦。朝派、夕方派。どっちも釣れるけど特徴に差があるんです。一つ目、朝は魚が朝ごはん狙いで動き出す。水温も安定してて活性が上がるタイミング。二つ目、夕方は日中のプレッシャーが抜けてくる。釣れた魚が再び動き出すチャンス。三つ目、朝は風が少なく釣りやすい。夕方は光量がドラマを生む。どちらも時間条件がポイント。あなたはどっちや？コメントで朝間詰めを夕間詰めって書いて。